おはようございます。今日は2019年の2月の21日、14時52分です。おはようございます。ねえ、映画撮れるね。やったよ、ついに。苦節6年、ついに支援者が現れたよ。うん、最高だよね。どうしたの？ついに来たね。リスナーさん、
車は買わない。映画作る、映画作る。車は買わないよ。貸し付けじゃないよ。金は借りないもん。ね。金借りるっていう発想が大嫌い。一人一人。いや、よかったよ。機材ないよ。買うよ。機材買う。いや、よかった。配信やっててよかったよね。いや、こんなこと起こるんだと思って。奇跡が起きたよ。いや、言わなくても言っても花火飛ばないから言わなくても言ってもどちらにしろ花火飛ばないから。ようやくスタートラインだよね。ようやくスタートライン。ねえ、パソコンも買えるね。パソコンもジンバルもレンズも全部買えるよ。はい、こんにちは。はい、こんにちは。やべ、超嬉しいんだけど。超嬉しいんだけど。ロニー S 買えるのがすげえ嬉しい。やべえ、ワクワクする。みんなおはよう。
はい、おはよう。おはよう。いや、今日花火で投げるって言ってた。600万分投げるからって。今日爆投げがあるらしいよ。爆投げが。俺の手元に入る300でしょ。だから600万爆投げするって。うん。はい、若津。ああ、ありがとう。みーすけ花火ありがとう。なあ、すごいよね。超嬉しいよね。ありがとう、ありがとう。そう。ねえ、嬉しいね。なんか昨日の放送を聞いてて、なんか、お前ならやる気がしたから、俺金困ってねえから、腐るほど金あるから、お前にだったら投資する価値あるかもって言って。お前の作る映画見たくなったわって言ってくれて。で、今日までに、その300万分のアイテム、全然やるからな、つって。うん。いや、爆投げ師さんはもう、ほら、いるでしょ。腐るほど見てきたでしょ、みんなは。全然あるよ。まさかね、自分がね、来ると思うよ。うん。すげえ。電話で話して長時間。なんか配信終わった後にかかってきて。いや、言ってなかったけど、俺腐るほど金持ってるから、って。なんか投資ですげえ当てたんだって。もともと、親の遺産があって、で、元で、いくらって言ってたかな。なんか数千万あって、で、今奥持ってるから、300万ぐらい別にへでもないんだよねって言ってくれて。でも、なんかその、親からもらった金で投資当てたから、大事な金だから、そう、変な使い方はしたくないって言ってて。そう。でも、まあまあ、ね、お前にはその価値あんじゃねえかなと思ったからって、見返り何にもねえから映画作れよって言ってくれて。めっちゃ嬉しいよね。一発逆転だよ。300万直接渡さないのか、親の大事な遺産を300万も運営にミスミス渡すのか、なんかあんじゃないの、その人的には。わからんけど、放送好きなんじゃないの。例えばその身元銀行で割れたくないとか、それを言うんだったらさ、あれじゃん、もともと花火投げる爆投げする人はなんで花火爆投げすんのかって話になってくるんじゃないの。その人の考え方でいいんじゃない。俺は映画の資金が入ればそれでいいわけだから。
それは直振りでもさ、甘ギフでもさ、なんだろう、アイテムでも、なんでも構わないっていうスタイルでやってるから。いろんな人がいろんな考え方があるわ。いや、感無量だよ、本当に。一個、気持ちが楽になったね。一個、肩の荷から下ろせるものができた。ごめん、誰からっていうのは言えないよ。リスナーさんとしか言えない。その、ね、誰かを言っちゃったらその人のプライバシーに関わるわけだから、それは言えないよ。誰っていうのは。まあ、いつも言ってるけど、直接連絡来たよ。電話して。捨てる神あれば拾う神ありって、まあ、さっきも言ったんだけど、その、まあ、俺は別に何でもいいっていう、映画が撮れれば何でもいいわけだから、別に俺は何でもいい。相手によっていろいろあるじゃん、都合が。もう知らない、わかんない。それは。お金に困ってない人なんでしょう。その焦ってないんでしょう。金銭感覚が違うんじゃないの。俺らとは。爆投げする花火師さんとかそうじゃん。フェイフェイフェイ。その人は何回か俺に投げたことある人だね。いつもっていうわけじゃないけど。
いや、昨日の深夜枠をずっとロムって見てて、支援しようって決めたって言ってた、その人は。なんか作業しながらずっと見てたんだって。今日投げてくれるって言ってたよ。今日までに投げるよって言ってた。あー、ありがとう。ありがとう、ありがとう。いや、感無量だよね、本当に。いやー、本当、すごいよね。そうだね。放送ずっとしとかないとね。俺は思わないよ。だからほら、直振りを俺ずっと断ってるから。だから、この前も家賃払えないってわけやったら1万支援するよって、配信で言わなくていいよって、裏で渡すからこっそりって何人も言ってくれたけど、1万とかいくらなの、家賃全部払ってあげるよとか。俺直振り本当に、だってこんだけさ、140人とかさ、花火投げてるリスナーの中に花火投げてる人いるわけじゃん。直振りしたことないでしょ、みんな。言っていいよ、直振りしたことあるっていう人がいたら。聞いたことないでしょ。俺断ってんのよ、本当に。なんでかっていうと、ニコ生の頃に結構直振りあったの。口座さらしてて。でも全員トラブルになっていなくなっちゃったのね、そういう人が。だから、直振りやめたんだよ。なんか、その、なんだろう、トラブルの元になるから。リスナーさんが離れちゃうから、直振りは。KP ありがとう。トラブルになるっていうかね、その、直振りしたい人の支援する気持ちっていうのが俺よく分かって、要は、リスナーとして支援したいんじゃなくて、その、恋愛感情とか、個人的な気持ちでやりたいの。だから、絶対にコントロールしようとするのよ。そういう人って。大口で振り込むの、マックス俺30万とか40万とかあるんだけど、なんていうのかな。俺はこんだけしてやったんだからっていう気持ちが絶対働くのね。だから絶対トラブルになるのよ。その、配信、うわ、やっぱり自分でコントロールしたいわけだ。だ簡単に言うと、ラジコンも止められるんだよ。そう。だから、配信は、申し訳ないけど、自分で考えてやるんでっていうトラブルになる。うん。そう。だから、ぶっちゃけた話さ、面白い台本書けるんだったらさ、配信者やった方がいいし、ぶっちゃけた話、その、普通に応援してくれてる人とか、リスナーからすると、一人の花火師の台本とかすげえなえるんだよ。アイテムありがとう。そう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 。だから、その放送に対する対価でアイテム投げたりとか、まあ、その、なるべく得してもらいたいって人はプレゼント送ってっていうことを言ってんの。そしたらトラブルにならないじゃん。返せっていう発想にならないから。だから物を経由したり、サイトを経由するってすげえ大事だっていうのが俺の考え方。絶対に返せよっていう話になるの。大きい金額とか、食振りって。1万でも2万でもそうなんだけど、私はこんだけしてやったっていう。うん。でもさ、人間だからそれ当たり前の感情じゃん。それ、その、なんていうのかな。それが悪いとかいいとかいう話をしてるわけじゃなくて、俺はそうなっちゃうのが当たり前だと思うの、食振りをしたら。そう、個人的な感情が強くなるから。だから、嫌なんだよね。食振りは。ありがとう。人間の心理だよね。人間の心理。手数料 50% スキーマーどっちみちクソ。
ああ、運営が 50% 取るのはクソってこと？ああ。まあ確かに取りすぎ感もあるよ。今となっては取りすぎ感あるわな。始まった時はすげえいいサービスだと思ったけど、当たるとか知ってるけど、YouTube ライブとかって還元率高いんだよね。それを考えるとね、投げ銭はね。でもらった方がいい。まあいいじゃん。投げる人が選べばいいじゃん。いや今日にはもう渡すよって言ってたよ。50% は取りすぎでしょう。なんでかっていうと青字、あの個人間のやり取りで2人で組んで折半ならいいと思うけど、運営はさ何人も抱えてるわけじゃん。やりすぎだと思うよ。それはその俺と運営さん2人でやるっていうんだったら俺は折半でありだと思うんだけど、なんつうの、100人200人とか稼ぐ人を抱えてるサイトで全員から半分取るってえぐいぜ。で運営はリスクないんだもん。俺ら配信者はさ、リスク、アイテムありがとう。俺ら配信者はさ、リスナーさんから直でクレーム受けるわけじゃん。だから配信者の方が負担でかいと思うよ、俺。フェアではないよ。まあでもその分還元とかやってるからね。今回の1500万ばらまきとかやってるから、俺は納得いってるけど。いいんじゃないっていう。まあまあ俺はなんだろう、300手に入るんだったら何でもいいっていう考え方だから。はい、こんにちは。いや、リアクションなんてないよ、別に。普通にありがとうございますっていつも通りだよ。別に変なことする必要ないでしょ。10万もらおうが、100万もらおうが、1000万もらおうが、別に普通だよ。なんか花火の、ねえ、あれとかも。そもそもね、俺花火をもらった時にありがとうございますっていうのもどうかと思ってんのよ、正直言うと。俺はもらって当たり前だと思ってるから。どうなんだろうね。100万超えるアイテムとかもらったことないから。マックス20万ぐらいかな。マックス20万かな、俺は。一回。20万どれくらいかかったっけな。30分ぐらい止まらなかった印象があるね。確かに30分じゃないか、20分ぐらいか。確かに時間かかりそうだよね。2時間ぐらいかかるか。えぐ。ね、分かんないよ、その撮影のスケジュールとかもあるし、予定通り映画作る人もいれば、時間全然守らない監督もいるし。
その人によるんじゃない。俺もやったことないから分かんない、予定通りできるかどうか。できるときにできるし、できないときにできないでしょ。完全スルーとか別に。わかんないでしょ、いつ完成するかなんか。占い師じゃねえもん、俺。それが普通じゃない？なんか変かな？投資じゃないもん、リターンないもん。俺にアイテム投げるのにリターンは一切ないから投資じゃないでしょ。そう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 、完全に支援状態だね。もう本気にしてるっていうか、まあ、いや、ありがとうございますと思ってるけど。いやー、関係者最悪でしょう。特に監督とか作ってた側からするともう本当怒りだよね。命がけで作った映画がさ、そのね、出演者のせいで公開できなくなるって。すげえムカついてると思うよ。何年もかけて作ってんのに、たった一人のやつの変なやつのせいで。あ、それはスポンサーがいるからなんだけどね。あの、スポンサーがいない場合は別に公開できるんだけど、いや、企業イメージ下げちゃうじゃん。だからできないんだよね。制作委員会方式っていうのを取ってるからなんだよ。本気にするも何もね、電話で30分以上喋ったからね。
はい、こんにちは。ね、すごいよね。もし万が一300万来なかったらどうするの？いや、別にどうもしないでしょ。毎日また300万集めるだけだよ。普段と変わらないよ。別にやることは変わらない。すごいよね。リスナーさん負担で600だもんね。えぐ。世の中には金持ちがいるもんだよ。すげえよ。そうでしょ。だって俺が必要な額300万なんだから。ね、えぐいよね。今日も起きてる間ずっと放送しないと。まあ多分夜だと思うけど。まあまあ、まったり放送やってましょう。食べようかな。何食べよっかな。ピザ食いたいな。ピザ。
気になるのかね。どうなんだろうね。食べようかな。こんにちは。何食べよっか。映画単館上映っつって、あの各地方にある映画館だよ、小さい映画館。映画館だよ。初見さんこんにちは。ピッツァ食べる。ピザ高いじゃん。でもうんとね、逆に言ったら、あの映画館で上映されないのは映画じゃない。動画。だから映画館で上映して初めて映画として成立するのが映画の世界なの。逆に言ったらどんなクソみたいな動画でも映画館でやったら映画だよ。俺今手持ちの金がないんだよ。おはよう、セフィー。今日って言ってたね。今日中にはアイテムで全部渡すからって、あと好きに使えって言ってた。
減ったな。わかんない。匿名で投げるか本名で投げるかわかんない。本名つうか小手半ね。どっちだろうね。まあ、その人をなんか匿名使ったり、まあ、小手半で投げたり選ぶ人だからいいんじゃん別に。なんか何でも。まあでもね、フォローしに来るバカがいるからね。いや食べたくない。なんかやだ捨てる、それね、なんかあれじゃん、他からハイエナみたいにさ花火師をフォローするバカ配信者が現れるから匿名で投げんじゃないの。僕にも投げてくださいアピをしてくるから。ハイエナたちがやってくるからね。いい波乗ってるね。今日中にって言ってたよ。いわゆる売名？ん？売名？誰か？ねえ、超良かった。いわゆる売名。ありがとう！頑張るよ、ありがとう！クール花火ありがとう！確認します。匿名さんありがとう！ありがとう！頑張ります。ありがとう。応援してね。ありがとう。よかったよ。6000発。あ、6000発投げてくれんのか。やば。マジで作業じゃん。6000発って。ファンタスティック600発でしょ。よくよく考えたら投げる方が大変なんじゃねえかっていうね。投げる方が時間かかるよね。俺6000発って見たことねえな。ある？あ、大花火大会だよね、もう。やば。えぐ。楽しみだな。本当だね、6000発か。
ば。速攻機材買いに行くからね、明日。速攻パソコン買いに行くわ。つくも電機に。買うものはほとんど決まってるね。てかね、多分ね、100万ぐらいしか機材は買わなくていいかもしれない。100万、いや、150ぐらいかな。もう中古でだいぶ見たから、で、ロケハンじゃない、スタジオに金使う、なんだろう、廃工場とか、廃墟の、もう1日40万かかるロケーションのところとか、そういうところでやる。もうなんかディズニーランドぐらいの大きさの廃墟とかあんの？仮面ライダーとか撮影したりしてるところ。そういうのお金かかるから。そういうところかな。ねえ、すごいよね。ああ、ありがとう。夢を追いかけたい気持ち、自分にもあるけど、形にできるのはぜひ実現させてほしい。頑張るね。ありがとう。クール花火ありがとうございます。ありがとう。頑張るね。一緒にやろう。一緒にやろう。ね、5万円とかのところもある。もう場所によるとしか言いようがなくて、東京は高いのね。東京は高い。とにかく高い。ただ、地方、茨城とか、栃木、千葉とかは安いの。ただ、なんで安いのかっていうのにも裏があって、ロケハンってロケバス使って、機材とんでもない量持ってくのよ。例えば、一人のスタッフで、20人スタッフいるとして、俺の機材だけでこれが3個ぐらい、これ3個ぐらい使う。最低でもこういうでっかい箱とかに機材パンパンに詰め込んで、こういう箱にもうトラック、なんつうの、ロケハンのバスでパンパンに詰め込んで、それで2台ぐらいで行くのね、役者さんと含めて。で、その人たちの、まあ、高速、車のレンタル代で、弁当代、泊まり代とか考えると、結局、都内と同じぐらいの金額になるの。そういう世界。超大変だよ。うん、いや、東京の場合はほら、東京に集まってもらうからホテル代とかいらないじゃん。都内で作る場合は。移動が大変なんだよね。だから結局、その、ロケーション次第って言われてて、その、田舎の方のシーン優先するのか、東京の雑踏の街中でやるのかっていう、そういうことだと思うよ。うん、それによって脚本とかも変えていかないといけないから、結局その何だろう、難しいんだよ。そのお金の予算によって脚本が変わるっていうのはそういう都合なのよ。だから優秀な脚本家はそういうのも計算しながらその物語書くからね。例えば、別にさ、みんなドラマ見ててさ、学校が映ってても何にも思わないわけじゃん。
あ、学校だって。でも学校借りてるんだよ。何日かも。そうそう。ただじゃないよね。うん、まあゲリラでできる部分はね、ゲリラでやるけど。っていうか、この人、バトラッシュさん、映像業界の人だな、この人。多分、かじったことある人だな。多分だけど。なんか知らないふりしてるけど、この人、業界少しかじったことある人だわ。あの、コメントでもバレるからね。あの、普通のリスナーさん、ゲリラ撮影って言葉知らないから、絶対なんか噛んでたことあるはず。知らないふりしてるけど、この人ね、多分ね、AD かなんかやったことあるか、映像関係やったことある人だよ。すぐわかんの。専門用語使うから。そうだね。その通りだね。うん。ああ、やっぱりでも経験あるんだ。そう。あの、普通の映像関係やったことない人がゲリラ撮影ってことも絶対知らないから。楽しいよね、撮影現場ね。超大変だよね。5分のシーンに10時間とか平気でかけるもんね。下手したら丸々1日さ、12時、だって、あの、交番表とか見ると笑うよ。交番表って言って映画の、そのスケジュール、スタッフさんとか役者さんが持つスケジュール表があるの、交番表って言うんだけど、あの、わけのわかんない時間軸だからね、56時間とか書く。その、24時間じゃないの。その、もう回って、56時間目とかのタイムスケジュールとか書いてあったりするから。うん。優勝前の時とか、すぐわかる。あ、わかるよね、業界の人ね。サタンいらっしゃい。まあ、150は多分機材に使っちゃうかな。絶対必要なパソコンと、編集用のハイスペックパソコンと、うん。ああ、なるほど、なるほど。でも、AD、カチンコ持ったり、バミったりしてたんでしょ。セッティングしたり。パーマセルテープをポシェットにつけて、カチンコ持って動き回ってたんだろうな、多分。めっちゃくちゃハードっすね。めっちゃくちゃハードっすね。セッティングとかえぐい。しかも、もうね、なんか芸術的、職人芸、もう、一瞬で何もないところに、その、基地みたいなのを作るの、もう、骨組みとかガチャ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 ってやって。ブワーって移動して、もう、がっちり、もう、なんか、秘密基地みたいなのを作って、で、メイクさんとかも、バタバタ、もうみんな機材、あっちゃこっちゃやって、2時間ぐらいでね、なんかね、もう、あれは軍隊だよ、軍隊。軍隊の、なんつうんだっけ、キャンプテントみたいな。キャンプみたいなのがあって、で、ブワーって打ち合わせて、バーって撮って。役者さんのプレッシャー半端じゃないの、わかるもん。そう。NG テイクの時、すいません、すいませんっていう気持ちがわかる。もうプレッシャーが半端じゃないの。うん。入れ歯の人からコメント来てた。入れ歯の人？ん？入れ歯？何？夏場は脱水症状を起こして倒れるやついっぱいいるからね。まあそうでしょうね。もう結構体育会系だよね。あの、面白いのが、映像現場ってもう完全に二手に分かれるんですよ。そう。あ、もちろん映画制作機。昨日結構語って、結構しっとり語って、なんか自分の生い立ちのこととかずっと話してたの、4時間ぐらい。で、それ聞いてたらしくて、リスナーさんが、あ、お前が作る映画見てみたくなったわ、って。あの、
なんかいいよって全部出すよ俺がっつって、そう、んー、ちょい役で出演するかもしれない、ちょい役で、でもあんまり俺は前に出たくない、役者をやるときは役者で専念したいから、自分の映画を主演でっていう感じはないね、配役によるちょろっと出ればいいかなっていう。出演、まあまあ、ね、俺のリスナーさんも見に来るから映画館に、だからまあ出た方がいいかなとは思ってるけど、まあ出な、あんまりこだわりないかな、北野武さんみたいに自分主役でみたいな感じではないかな、うん、そうそう、亀尾出演はもう完全に遊び、もうむしろなんか映画通とかのファンサービスとかそういう感じだもんね、仲間打ち出して遊ぶっていうのは。俺はセリフなくてもいいかなって。通行人とかやったら面白いじゃん。何の話してたっけ？あ、そうそう。で、現場って二つの人種に分かれて、完全なアーティストっていうか、クリエイター気質のタイプの人と、完全な職人さん。タイムラプスはもう技術を覚えたから、次のもう課題どんどんやってるよ。もうタイムラプスはもう完全に覚えたから、今もっと進化したことやってる。っていうかもう現場バリバリ入ってて、そう。夜景のやつのシーンももう覚えちゃったから、あとは撮るだけだから。実際がね。技術を覚えるためにやってたのね。そう。職人さんかアーティストか。でもカメラマンとか音響さんとかはもう本当に職人さんの世界、もうすごいよ、パワー系だよ、なんか怒鳴り合ったりぶん殴り合ったり普通にしてるからね、うん、いいよね、あれはねタイムラプスっていう技法だね。主演は、お願いしたのはワン太郎だね。ワン太郎、今回。プライド高いよ、やっぱり。プライドないとできないし。技術だからね。完全なカメラマンと音響さんとか技術だから、職人の世界なんだよね。だから、なんか、北郷さんか。北郷さんかたけしさんかどっちか忘れたけど、多分北郷さんだと思うけど、北郷さんに聞いたのかな、すごかったらしいよ、最初に北野たけしさんの映画、要は職人さんとまだ呼吸が整ってないわけじゃん、たけしさん初作品だから、この人映画撮れんのみたいな、現場でやっぱピリピリするわけじゃん、でもうセオリー叩き込まれてるわけじゃん、プロの映像、綺麗な絵はこうやって撮るっていう、でたけしさんがそれやめてくれっていうわけじゃん、すごかったらしいよ、やっかみが。でもだんだんそのあれすごくねってなっていったんだって。だからスタッフさんとの信頼関係作るのはすげえ大事だよね、めちゃくちゃ大事、むしろそれが全てだよ。いや楽しみだな。なんか放送多分今月頑張ったのも見てくれてたんだろうね、いろんな人とコラボしたりね、慎吾さんとコラボ、鮫島さんとコラボ、愛子ちゃんひどんなとか全部見てて、多分そういう全部見てた上でなんだろうね、支援決めてくれたの。でもなんか配信者にちゃんとした経歴がつくから、捨て頃とかも結構なんだかんださ有名になったじゃん、最初はただの遊びだったのに、うん、そう、
いや、俺は別に風船でもいいよ。風船で600万円分投げてくれても全然、ああ、それだと、あれか、取り分が4割になっちゃうのか。まあ 50% だったら、まあいいよ。俺は300万だったら別に入るんだったら何でもいいよ、別に。花火だろうかなんだろうか。現金だろうか、天ギフだろうか。風船で600万は逆に神回だよ。本物の風船師。あー、ありがとう、花火ありがとう。ワクワクするよね。すげえワクワクする。ありがとう、ありがとうございます。匿名さんありがとう。来るか。もう一つ大きな大きな、もう半年間ぐらいずっと背負ってた大きなものがね、こう肩の荷下ろせるっていう。あとはスタッフさん集めて脚本の2つ課題、この2つになるから、機材が揃うとお金が揃うっていう。でもね、ぶっちゃけな話言うと、もうね、あの技術者さんは集まった、全員。ありがとう、花火ありがとう、どんちきー。ぶっちゃけた話すると、コアスタッフは集まってるの。で、今大事なのが、もう本当に、なんだろう。未経験でもいいから、やる気のある人が10人ぐらいいたらもう完全に取れる。要は、もう技術持って、ノウハウ持ってるから、ミーティングの時にこうやってやるんですよっていうレクチャーを俺ができるようになってんの。現場も10回ぐらい入ってるから。表を渡して、これはこう読む。だよって、でこの時こういう動きをしてて、だから簡単に言うと、風が吹いてる時に照明を支える人とか、照明の向き下げてくださいっていう照明さんに言われた時に、カメラをこうクリクリって照明下げたりとか、バラしたり、そのお弁当配ったりとか、そういう人が10人ぐらいいたらもう回るんだよ、ぶっちゃけた話。だから実は、そのスタッフさん集めはもうほぼ大丈夫。あとはボランティアで、その一緒に現場入って、あのエンドロールに自分の名前載せたいっていう、あと映画一緒に作りたいっていうやる気のある人だけいればいい。そう。で、俳優さんもクリアしてるのね。もう。だからもう、お金と脚本。もうこの二つ。で、お金は今日クリアするから。すごいことになったね。すごいこと、すごいよ、すごい、すごい。ご飯何食べよう。お腹すいた。薄暗い公園で遊具で遊んでる動画、4つ目のやつ好き。あ、ありがとう。あれでも昼間撮ってるんだよ。カラーグレーディングっていう技術で。あれ、夕方とか夜っぽく見えるでしょ。だから、ああいうこともできるようになった。うん。スポンサーが昨日連絡があって、あの、本当にお前が撮ってる映画見たくなったから、あの、俺が支援してやるよって言ってくれた。だから本当はね、エンドロールにいろんな企業名とか、一口10万円で考えてたんだけど、一口10万円だったら300万、30人スポンサーに名前、企業とか名前、コテハンでもいいし、載せられて、一生残るじゃん。その映画としての作品だから、そのコテハン、10万で、そのスポンサーに名前ついたらいいじゃん。って考えてたんだけど、結局一人の名前になっちゃうね。スポンサードーンって。でも嬉しくない？なんか、あの、一個の作品を、例えばさ、自分が好きな映画とか監督とか作る作品に、ドラマとかさ、映画のエンドロールに自分の名前が一生残るってさ、一生の思い出にならない？すげえいいと思うよ。で、逆にさ、一本目が大変なんだけど、二本目の映画は、
今回の売り上げで2本目作れるじゃん。で、機材もあるから機材費が今度コストを安く作れるの、同じクオリティだと。だから今度映画館に見に来てくれること自体が支援になって、で、2本目からギャラ払えるようになるとか、少しか、少しとか、そういうなんか今までそのね、手伝ってくれた人にどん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 負荷をかけずに恩返ししながら作れるから。面白くなると思うんだよね。まあ、サイコパス系というか、サイコホラーになるから、サイコサスペンスか。まあ、うん。地方、俺が今構想してるのは、まず映画撮り終わったら、まず東京からスタートする。東京で一個の映画館借りて、単館上映っていうのね、そういうの。で、そこで、告知を打って、舞台挨拶込みで、映画を30分流す。要は、最初の30分舞台挨拶でトークイベントやって、出演者さんの配信者さんと制作秘話みたいなこと話して、じゃあご覧くださいって言って、俺たちスタッフも一緒に映画をみんなと見る。で、見終わった後に2時間トークライブやる。だから2時間のトークライブ込みで、その、まあ、映画1800円で見てもらうっていうのをやるの。で、それで、東京で成功したら次大阪、で次仙台、次北海道、次沖縄っていう風に、地方各地にその映画館はあるのよ。で、まあ、オフ会とかに流れたら面白いじゃん。そのままの流れで。さすがにさ、なんだろう、栃木でやってくださいとか言われたら、いや、無理でしょってなるけど、もちろんそのエリアエリアでやろうとは思ってる。うん、福岡は九州だっけ？福岡は九州？まあまあ、その四国は四国でやるとか考えてやるよ。リクエストがあったら。アニメの方が好きかな。アニメとか漫画の方が好き。正直言うと。だからそしたらみんなと一緒に見れるじゃん。その映画時代を。だから、トータルでその3000人ぐらい来たらいいなとは思ってる。トータルで3000人の上映があったら、もう結構大当たり中の大当たりで、インディーズの中では。多分、3000から5000行ったら、多分、普通に、カメラを止めるなみたいに声かかると思うよ。一般上映、どうですかみたいな、仕事とか。サータン、じゃあ300万の予算で全く機材がない中で、俺がサータンに300万渡して、海外のロケハンで馬をレンタルしてオーケストラでコラボできる？いやいいよ、別にこういうシーン撮ってくださいっていうのは自由だけど、300万の予算で何にもなくて、役者も何にもない、脚本も何にもなくて、海外の草原で馬が走る動画とオーケストラのコラボをどうやって実現するんだよって。めちゃめちゃだから、きな臭い話だから、映画撮るのって。いや、お金があればできる部分と、その、予算ってすごい大事なの。成功する自信じゃなくて、俺は、その、なんだろう、レッドカーペット歩きたいとかどうこうとか全然なくて、お金儲けたいとかなくて、ただ撮りたいだけなのね。そう、だから成功とかはよくわかんない。ただ撮りたいだけだから、うん、ねえ、楽しみだね。配信者いっぱい出るからさ、オフ会とかも楽しいと思うよ。打ち上げとか、うん、綺麗な馬、うん、ね、うん、いや本当に作りたいの、作りたいの。ただ単に自分の頭の中に見えてるものをみんなに見せたい。30分っすね。
あの、サンジュース。公開予定はね、あの、来年、2020年の夏に撮り終わる予定で考えてるけど、あの、捨て頃と、あ、まあまあ、なんか7個8個ぐらい今、すごい忙しいタスクになっちゃってるから、1個1個処理してるって感じかな。でも、捨て頃が1個終わったら、もう、体鍛える必要ないから、そっち側に専念しようと思ってる。尺は30分ですね。ショートムービーってやつ。ありがとう！クール花火ありがとう！ドンチキー！ありがとうございます。あ、応援して。ありがとう。だから、それがね、まさにそうで、できる応援って映画館に見に来る作品を。で、それだけでも応援なんだけど、友達を一人連れてきてくれるだけでも、彼氏、家族、一緒に友達、応援してる配信者が映画作ってるから見に行こうって誘ってくれるだけで、例えばさ、1000人が友達毎回呼んでくれたら、3000人とか5000人とか行く確率が上がるじゃん。だからそういう、なんか多くの人に見てもらえたら嬉しい。例えば1回目は一人で見て、やべえ、面白かったって言って、友達誘って2回目見に来てくれたら、ね、さらに増えるしっていう。もちろん俺は本気で面白いものを撮るっていうことに集中するから、面白かったら、なんか何回も足運んでもらいたいかな。ありがとう！花火ありがとう！花火ありがとう！頑張ります。ありがとうございます。ありがとう！ありがとうございます。で、まあ、もし工業的にうまくいったら、捨て頃みたいに DVD にしてね、販売してもいいだろうし。ブルーレイとか DVD 作って、みんなの手元に残る感じでね、プレゼントしてもいいし。うん。アグリン、こんにちは。楽しい、今日は。お腹すいたよ。何食べよう。すいた、腹ペコ。300万の支援これから来るって感じだね。今日中に花火爆投げしてくれるっぽいよ。昨日の朝方まで放送やってて、その後電話が来たから、寝る前に。で、あ、まあ、お前寝るんだろうみたいな。放送今日やんないでしょつって。はーいって言って。じゃあ明日支援するからって言ってた。楽しみ、楽しみ。なんか、食べるか。何食べよっかな。コンビニ弁当でいいか。なんかね、世界観的にはね、なんかね、俺ね、あの、野島伸司の暗いドラマが好きだった。多分ああいう雰囲気になったらいいなとは思ってる。野島伸司のさ、中期ぐらいの作品良くなかった？わかる？なんとも言えない切ない感じが好きだったんだよ。ああいう感じが。具合は悪いよ。
具合は常に悪いよ。そう。ストレスは消えてないよ。そう。岩井俊二監督とかもそういう世界観でしょ。ああいう、なんか昭和の、なんかこう、なんか薄暗くて、もわっとしてる作品っていうのかな。ああいうの好きなんだ。なんか時間がゆっくりめの作品？ゆっくりめの作品がいいなって。テンポ感がいい作品よりも、ゆっくりゆっくり流れる方が好き。映画は時間芸術だからね。そうだよ。お腹すいた。何食べよう。俺、服着らない、着ないんだよね。おすすめの映画ありますか？いや、別にない。俺ね、別に映画、だから、いつも言ってるインディ・ジョーンズ面白いよ。バック・トゥ・ザ・フューチャー面白いよ。それでよくない？なんか、俺映画評論家じゃないし、なんか、映画監督が映画好きじゃないといけないっていう考え方って俺間違ってると思うの。なんか楽譜が読めないミュージシャンとかいていいじゃん。いるじゃん。楽譜が読めなくてもめちゃくちゃかっこいい音楽作る人とかも全然いるから、だから映画を全然知らない映画監督がいて何がいけないんだと思うけどね。と思いません。ありがとう。風船ありがとう。だから俺はなんだろう。何でもあれかな。いいかな。うん、テンションが一定じゃない声優。うん、ねえ。声変わってるっていうね。何食べようかな。でもさ、なんか東京がさ、唐揚げくんあんま好きじゃないな。裸足の弦好きなんだ。なんだろう。何の話をしとっけ。忘れちゃった。何食べようかな。あ、最初に東京で上映するわけじゃん。で、もし仮に評判番が良くてすげえ面白かったってなるとさ、あれじゃん、コメント欄でさ、絶対見に来てくれた人がわちゃわちゃ書いてくれるわけじゃん。それって面白くない？なんかその普通の映画だとそのもう全国で放映されるからあれだけど、時間差でさ、地方の人がなかなか見れないっていう現象が起こるわけじゃん。
それがなんか熱いかなっていう、生放送やってて、先に見た人と後に見た人の時間差がかなり生まれるっていう。そう。そしたらさ、地方の人ワクワクするじゃん。福岡ってどの辺だっけ？アメン。福岡ってどこだ？福岡は九州？福岡。福岡はどこだ？福岡。福岡。あれ？福岡って九州の玄関口だから、あれでしょ？九州で公開するとしたら福岡やるでしょ？福岡か熊本のどっちかでしょ？いや、それさ、だってさ、九州で佐賀で公開しますとか、大分で公開しますってならないでしょ？大分ってなるでしょ？そこは、九州で一番栄えてんのって福岡だよね。合ってるよね。九州の東京みたいなのって福岡でしょ？玄関口だから。か、もしくは、どこになった？福岡でしょ。やるでしょ。四国だったら香川、うん、福岡大都会だよね。じゃあ福岡でやるよ。あとはどこだ？広島でやる？大阪は大阪でいいとして、岡山？広島？四国でしょ？で、名古屋でやるでしょ？大阪でやるでしょ？あとどこだ？東京。仙台。あと北海道、沖縄か。まあ、こんなもんじゃないの？普通。普通だよね、これが。ありがとう！福岡はやると思うよ。ただ、順番的に、どうなのかっていうのはあるけど、あと、その、スタッフさんが少なくなっちゃうよね、地方は。夢広がりんぐだね。それがゴールだからね。みんなと一緒に自分が作った映画見るっていうのがゴールだから。そこで映画は完成するわけだから。うん。なんかそれが楽しみだね。なんか作った後に、こう、みんなで。もちろんね、配信、旅配信みたいなもんでさ。今日、今福岡でーすとかさ。今大阪でーすって。映画の上映会できましたとかさ。撮影はね、東京半分の、まあ、茨城とか、その、まあ、ロケーションによるけれども、なんだっけ、フィルムストックだっけ？なんだっけな。そういう仕組みがあるの。安く映画のロケ地を紹介してくれるところが。なんだっけ、フィルムコミッションだ。フィルムコミッションっていう仕組みがあるのね。フィルムコミッションと相談しながらやると思う。うん。いいよね。3年に1本とかのペースで作っていけたらいいなと思ってるんだよね。3年で1本。もちろん、俺が主催だから、俺行かなかったらダメでしょ。だって舞台、30分で1800円とかもらえないから、さすがに。だから普通は、その30分の映画を5本じゃないな、3本まとめて同時公開とかが普通なんだけど、ショートムービーの場合は予算出し合ってとか。俺はピンでやりたいから、他の作品とコラボしたくないから。だから、俺は必ずいる。舞台挨拶。そう。必ず見るね。俺は必ずいる。で、誰を連れて行くかだよね。カメラマン、カメラ撮影監督の日もあれば、役者さんで地方
一緒に行きたいっていう人がいれば、出演者の中で、まあ主役とかヒロイン連れてくのかとか、それはちょっと申し訳ないけど、地方の人は選べない。東京は多分全員集合でみんなでわざわざトークライブやるけど、そうそうそう、俺は行かないとダメでしょ、さすがに。俺は絶対いる。ただその北海道とか飛行機予算かかるから、そういう時は俺だけになっちゃうかもね。だから東京が一番豪華だよね。あの一番綺麗な映画館になるだろうし、設備的に、うん、大丈夫大丈夫、行くよゆかりさん、会えるよ。え、ニンニって地方じゃなかった？東京は一番最初だよ。東京は一番最初にやる。サインは、サイン。まあまあ、いいよ。じゃあサイン、いいよ。サイン。俺のサイン欲しいっていうのがわかんないけど、サインいる？今のご時世。芸能人ではないからサインあんまりなんだけど。楽しみだな。名古屋か。ね、名古屋で見ればいいんじゃん。まあ別に東京でも見てもいいし、名古屋全部見るとか、追っかけも現れてほしいよね。いや、俺配信者でサインくださいっていうのほとんど断ってる。超なんか、ドヤ顔でサイン、サラサラっと書いてるやつとか、すげえ寒いやつだと思ってて、え、練習してんのこいつってなるじゃん。断ってるの俺は。サインくださいってよく言われるんだけど、ごめんなさいって、僕は芸能人じゃないんで、っていう。まあ、怖い人に言われたら、お、書きますよって言うけど、2回だけ書いたことあるの。やからだよね。ああ、書きますよ、全然書き、サラサラ、キュキュキュって書く。そう。だから、やからのリスナーが2、3人俺のサイン持ってる。普通は断ってるから。やっぱ、やからは怖いじゃん。監督のサイン？いや、ないよ。適当に書いてるだけで。写真とかの方が良くない？写真とかの方が。いやー、夢が広がるなー。地方公演とか楽しみだよね。だからその舞台、あ、それは全然、写真は気持ちわかるから、それは別に普通でしょ。だからサインはなんか嫌じゃん。なんか別にリスナーさんと一緒にやってきて、対等な関係なのに、なんか一人だけ勘違いし始めてるみたいなの嫌だから、いや別に友達でしょ、友達と写真撮るのは普通だけど、友達にサインちょうだいって言わなくない？嫌じゃん。なんか、一緒にずっとやってきたのに、なんで片方がサイン書く側で、片方がサインもらう側なのっておかしくない？と思うから。いや普通にご飯食べたり、普通に写真撮ったり、普通にやろうよっていう感じ。うん、大きな映画館作るっていう話になってくるともう壮大だな。ニンニは壮大だな、うん。なんかスケールがでかい、うん。あのね、映画館作るっていう話は考えてなかった。さすがに世界の和道でも、地方に映画館作るっていう発想はなかった。ごめんね、ニンニ。あの、レンタルする。既存にある、あの、
映画館をレンタルする方向かな。サイン欲しいの？うん。そうなんだ。なんでなんだろう。サインは嫌だね。恥ずかしい。うん。その漫画家さんとかだったらいいの。なんかキャラクター描いてくださいとかサインでかっこいいじゃん。悟空とか描いてくれたり、なんかね、なんか好きなキャラクター岸辺露伴とか描いてくれたり、スタープラチナとかわかるけど、俺絵描きじゃないかな。入ってんの。地方にまで人呼べるくらいの大きな映画館。いやいやいや、単館上映の映画館って100人から200人ぐらいだよ。あの、なんだろう。そっか、そういう映画館で見たことないよな、普通の人って。あとね、インディーズ映画とかを公開してたり、古い映画を公開してたりとかする映画館のこと。あの、すごいミニシアターみたいな、みんなが言ってる映画って、東宝シネマズとか、ワーナーエンターミュージック、ん？ワーナーなんとかとかでしょ？ワーナーとか、東宝とか、そういうことを想像してるでしょ？ああいうのじゃない。あの、もっと、席数が、どれくらいだろう。5分の1とか。もっと少ない。100人とか200人とかしか、もしくは100人以下のところもあるよね。だから、なんだろう。ライブハウスみたいなもんだよ。あの、小さい。すごく。うん。お前300万あれば一生食ってけんの。どんだけ燃費いいんだよ。どんだけ燃費いいか、どんだけおじいちゃんなんだよ。すげえな。それドキュメンタリーやりたいけどね。300万で一生食っていける男。楽しみだなぁ。いつ価値が高まるかもっていういやらしい考えを許してくれたまえ。花火ありがとう。ドンチキー。価値、いや、俺ね、そうじゃなくて、そういう、俺宮崎駿さんの言葉がすげえ好きで、僕は国民栄誉賞とか文化人になりたくないんだっていうことを宮崎駿さんってずっと言ってんの。俺は、宮崎駿さんってあのジブリの人ね。ジブリの監督なんだけど、俺は、あの、世界的な監督でもないし、そういう人じゃなくて、町工場の職人の おじいちゃんになりたいって言ってて。もっとその、なんつうの、地域に根ざしてて、その、あくまで絵を描く職人でいたいっていうことをずっと言ってて。だから普通の人だっていうことをずっと言ってんの。宮崎駿さん。だからさ、近所のおじさんとかに仲良くなったら挨拶するじゃん。なんかあったら電話かけるし、死んだらお葬式行ったりとか。だから、なんだろう、そういう感じ嫌なんだよね、なんか。別にみんなとご飯一緒に食べて、みんなと同じ人間で、みんなと同じ。で、ただやってることが違うっていうだけだと思ってるから、なんだろう、みんな対等でしょっていう。なんか、価値はみんな一緒でしょうと思ってるから、
みん、うん。うん、ありがとう。いや、どうしてもって言うなら別に書いてもいいけど、いや、なんか、こっぱずかしいよね、なんか。なんか、やだ。なんか、やだ。なんか、それで勘違いしてる感じの自分がやだ、すごい。サイン書いて、キュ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 ってドヤ顔で書いてる自分がやだ。うん。甘い子ちゃんいらっしゃい。あのね、映画の資金で300万の支援ずっと、もう半年間ぐらい募集してたんだけど、今日ね、アイテムでね、300万円分投げてあげるよっていうリスナーさんが現れた。映画の資金だね。そんな感じでいいっす。めっちゃ楽しみだな。多分夜だと夜中だと思う。そうそうそう、ありがとう、おめでとうって、ありがとう。どうなるかな。ありがとう、花火ありがとう。うん。わかるよ、わかるわかる。恥ずかしいんだって。わかるんだよ。わかるわかる。気持ちはわかるよ。恥ずかしいの。嫌なの、そういうのが。恥ずかしいの。伝わってるよ。でも、あれな、恥ずかしがり屋だから。ごめんね。花火ありがとうね。嫌なの。もっとなんか身近な存在でいたいの。それこそ、なんか、ワドをずっと応援してたの私だよ、ぐらいに言ってほしい。なんか、ね。こいつがダメだった頃、若くてまだ映画撮る前から私応援してたんだよって。ほい、運気上がってきたよ。うん。あ、そっか、デイリーランキングのポイントもらえるんだ。わかんないけど。うん。300万以上の人が出るかもしんないし。悲しくなるこの音楽。ご飯何食べよう。何食べよう。ご飯。ご飯が決まらない。アイワード2ね、ブルーにしたいね、髪型ね。まだ買ってないんだよね、ブルーの。あと、もう一回色抜かないとね。ちょっと黄色が強いから。でもまあ、ブルーが届いた時に抜くのがいいのかな。なんか黄ばんでいくから、やっぱり、時間が経つと。優先順位は低い。2月忙しくてさ、今日も本当はね、ロケハンだったのね。ロケーションハンティングに行く予定だったんだけど、ちょっとキャンセルになって。もちろん2月バタバタだね。2月めっちゃ忙しい。そう、黄色は、なんだっけ、混ざって、青は入りづらいんだって。黄色と青が反応して緑色になっちゃうんだって。だからもうちょっと色抜かないとダメだって言われた。あ、ブルーの人。ブルーにしてるリスナーさん。ボンなんだけど。ボンはブルーだから。これじゃあ多分緑になっちゃうよって。もう映画の公演はもう映画の後にオフ会もやろうと思ってて、もうがっつり酒飲むよみんなと。朝まで配信外で語り尽くそうと思ってる。
その日は酒飲む。朝まで酒のぐでんぐでんになる。汚い緑になっちゃうんだ。それやだね。真っ青なブルーがいいから。赤だったらあるんだけどね。赤だったら後ろにあるけど。すぐ染められるけど。もう赤飽きたでしょ。赤い髪。ブルーがいいよね。ねえ、すごいよね。メトロ、いらっしゃい。いらっしゃい。東京だけの上映だと、ちょっとやっぱり沖縄とか北海道、昔からやっぱ全国旅するって言ってて、会えてない人もいて、北海道とか地方の人で会いたいって言ってる人いっぱいいるのよ。会うの楽しみ、和道に会うの楽しみ。だからその約束も兼ねてるから、旅配信の。ニンニ泊まりな、泊まりな。だから、その、旅配信の、なんつうの、借りも返さないといけないっていうのがあるから、それはまあ、主要都市は、回るべきだなと思ってるんだよね。主要都市回っていって。ただ、超緊張するのがさ、映画がクソだった時だよね。その、俺がいいと思ってても、なんか、観客のリアクションが生で俺見るんだよ。だから映画監督がさ、その上映会とかでさ、舞台挨拶とかで見るじゃん、一緒に。あれ、超えぐいよね。いや、ボン頼むよ。ボンスタッフだからね。いや、超きついと思うよ。いい映画だったら最高に気持ちいいと思うけど、なんなんみたいになったらさ、これなんなのみたいになったら、最悪だよね。いや、超怖いでしょ。見せられてる方も辛いし、それをなんか100人ぐらいが凍りついてるのを真ん中で俺耐えるんだよ。で、その後1時間喋るんだよ。えぐいでしょ。どんだけ勇気あるんだこいつみたいな。どちらかでしょ。いや、全然あり得るからね。全然あり得るからね。ご飯何買おっかな。ご飯が決まらない。クソ映画でもいい。いや、見に来てよ、マジでみんな。絶対見に来てよ。さすがにみんなが住んでる、ね、近い、1時間、2時間かけたら行けるところには必ず行くから、絶対見に来てよ。うん。面白くなくても見てみたい。ありがとう。こんにちは。いや、見に来て、で、みんなで一緒にポップコーンとコカ・コーラ飲みながら、こう、見て、遊ぼう。横浜は、横浜だったら、なんで横浜なの？横浜に来れるんなら東京来てよ。どういう理論なの、それ。横浜から東京って、電車で30分だよ。なんで横浜には来れるのに東京には来れないの？それは意味わかんないでしょ。いや、まあ、博多、大阪はやるんじゃない？うん、博多、大阪、まあ、横浜っていうか東京だよね。まあ、ね、みんな見に来てね。でもまあ、面白いと思うよ。リスナーさんが集まって、配信者が集まって、一本の映画見るっていう。
あ、実家なんだ、横浜。うん。なるほどね。実家に泊まれるってことか。東京は、まあ、言えないんだけど、まあ、映画やってる人、好きな人だったらわかるけど、渋谷のとある映画館でやりたいっていう。あ、家族で見に来てよ。あ、でも、ファミリーものじゃないから、小さい子供はあんまり見せたくない作品かな。正直言うと。あの、愛子ちゃんの濡れ場があるから。愛子ちゃんの濡れ場を子供に見せるわけにいかないでしょ。渋谷だったらわかる。まあ、そこではやりたいなとは思ってるけど。渋谷のとある映画館でね。名古屋でもやるよ。まあ東京だったらね、どこでもね。そう、愛子ちゃんの渾身の喘ぎ、渾身の濡れ場、全米が泣く子供はトラウマ級だから、お母さん何これ、見ちゃダメ、うん。そうだね。子供はダメだね。R指定だね。何の脈略もなくいきなり濡れ場が入るから。何の前振りもないから。むしろ愛子ちゃんの濡れ場から始まろうかなっていう。何のストーリーの関係性もないのにいきなり濡れ場が入る。なぜこのシーン入れたっていう。オフ会もやるよ。もちろんもちろん。俺泊まりで行こうと思ってるから。てか2日間ぐらい上映することになると思うの。多分。あの、土日でやるから。だから、まあ、泊まり、一泊は必ず泊まって、で、次の年って移動しながらやるみたいな。うん。アイコボイス。楽しみだな。いや、マジでご飯何食べよう。何やろうかな。何食べようかな。あれだけマック毎週食べてたのにさ、週 2,3 回マック食べてたのにマック食べたくないんだよね。しょっぱくて食べれないの。体が受け付けないんだよね。久々にマック食べる？なんか食い物が変わったね、完全に。うん、最近マック食べてないでしょ。なんか走れなくなるんだよね。ドロドロしてるっていうか、ネバネバしちゃうんだよね。うん、手頃勝つぞじゃねえよ。おめえ誰だよ。誰だお前。いきなり何なんだよ。絡みねえやつにいきなり声かけられて、捨て頃勝つぞじゃねえよ。バカ。ふざけんじゃねえ。お前誰だよ。
何食べよう。うん、まだ寝てるつか、今日は予定が空いちゃったんだよね。予定がフリーになったからゴロゴロしてた。何食べようかな。夜勤味噌汁はここで落ちます。あー、そうなの、頑張ってね、ゆかりちゃん、ありがとね、来てくれて。待っててね、待っててね、ゆかりちゃん。会いに行くよ。芸能人のサムネとか使うのならわかるけど、配信者のサムネ使ってる人はなんでなの、わかんない。じゃあ俺一回ご飯買いに行ってご飯食べてきます。お疲れ様でした。